は医療センター線小滝ぶどう行きです。次は天沼でございます。3ヶ月で目標マイナス10キロを目指そう。ダイエットモニターも募集中。塚田駅前のミニスモ桜で検索。妊娠は北総レーザー治療。皮膚の外科なら船橋形成外科クリニック。おでき、まつね、まぶたの下がりなどもご相談ください。船橋形成外科クリニックは東洋華道入居ビル6階です。ドキドキがいっぱいの船橋競馬ハートビートナイター。京成電鉄船橋競馬場駅から徒歩5分。開催日は船橋競馬で検索。千葉県の皆さん、確認停止確認ターです。偽の電話でお金を奪う電話で詐欺が増え続けています。カバンをなくした還付金がもらえる。そんな電話はすぐに切って家族や役所に確認だ。家族の間で合言葉を決めておくのも有効です。しっかり確認してストップ電話で詐欺。
全ての有料老人ホーム、戸越船橋夏美でございます。定期券の掲示の際、別の ID カードをカード読み取り機に近づけますと、運賃を引いてしまう場合がございますので、ご注意ください。この先は急カーブですのでご注意ください。次は八坂小学校入り口、薬王寺前、八坂小学校入り口、薬王寺前でございます。発車間際の駆け込み乗車は大変危険ですのでおやめください。注意ください。次は長水入り口でございます。次止まります。扉が開くので、このままお待ちください。次は八坂江橋でございます。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。でございます。運賃が変わりますのでご注意ください。
協力をお願いいたします。次止まります。扉が開くまでそのままお待ちください。次は7分に向かう新幹線上の村越モーター7分に向かう新幹線上の村越モーター入り口でございます。日野橋警察署からお知らせします。依然として振り込め詐欺が発生しております。振り込む前に必ず警察や家族に相談しましょう。
くなる前に金杉整骨院へどうぞ。金杉整骨院前でございます。道路を横断するときは車の前後の乗り出しは非常に危険です。必ず左右の安全を確認しましょう。次止まります。扉が開きますのでそのままお待ちください。ご注意ください。小田切町終点でございます。本日は船橋 C 線バスをご利用いただきまして